お帰りなさいませ、主様。私からのプレゼントです。明日はこちらをご用意してお待ちしてますね。しかもゲーム？これは嬉しいね。お、これはクソゲーって噂のやつじゃん。クソゲーってのは、まあいっか。あんたと遊べばきっと何でも面白いだろうしね。じゃあ牧場に行こっか。クリアするまで返さないよ。引きこもってると誕生日とかつい忘れちゃうんだけど、こうして覚えていてくれるのってやっぱ嬉しいもんだね。せっかくだし今日一日は私に付き合ってよね。